本当に来た。ちょっと待って、本当に来た。本当にこれ。本当に来たよ。私のどこだろう。ちょっと待って。ごめんね。ちょっと探していきます。ちょっと本当に乗れちゃった。これ。本当に乗れたらいいなって思ってたら、本当に乗れましたよ。池袋で乗ったのはこれじゃなかったんだけど、もしかしたらと思って1本待ったんだよね。1本待ったらこれ来たの。ちょっと本当に来ました。ありがとうございます。